大正大学の活動の3年間が入らせています。まず最初にバスの車中の映像が出てまいります。4月11日私たちのボランティアの日、案内をしてくださったのは先ほどご登壇いただきました安倍さんとそのご友人の皆様です。なぜここから映像がスタートするか、先ほどご紹介しました通り、この活動を単なる労働を伴うボランティアにだけに終わらせるのではなく、しっかり聞き、よく観察し、理解してから行動する教育活動であることを強く指導してくださる現地のスタッフの皆様の心意気を皆様と共有したいからです。それでは映像で綴る東北への思い、ご覧ください。避難している方を元気つけてください。よろしくお願いします。